はい、そんなわけで、今回はあれです。解説しながら、ジョバンニ対五色の対決を見てもらいましょうということで、左側ジョバンニです。大会進行が尋常じゃなく早いので、早口で喋ることになりますが、まあ、適宜コメントも入れたら入れたいなと思います。はい、初手終了ですね。2ターン目。今回奇跡的にジョバンニを持ってるので、2ターン目からジョバンニ出したいと思います。これは五色側に3ターン目に回答がないからですね。はい。で、ドリルスコールをしたいんですけど、今手札にグローリーストーンがあるんですよ。で、これ先にマナを言ってドリルスコールを打った方が良かったですね、これは。今 UI の天秤を墓地に置いてるんですけど、グローリーストーンだったらターンの終了時に回収できるので、先にオリオティスを出してからドリルスコールです。多分これはそっちの順番の方が正しいですね。UI の天秤1枚分ロスになってるので、そっちの方が良かったです。はい。勇気落ちましたね。はい。で、1マナ。なんだこれ。グローリーストーンですね。あ、これはいいですね。フェアリーライフ打たれたことを利用してます。フェアリーライフ打たれた開始にグローリーストーン打って歩幅を合わせる。これが序盤2の戦い方になってきますね。はい。で、今、レッドライダースをしました。これは後半有利ですね。まぁ、ちょっと有給のシャッフルはめんどくさいので、今、カットしてあります。で、1マナ。もう一発ドリルスコールですね。これ強いですね。で、グローリーストーンとドリルスコールを2枚回収ですね。はい、ターン終了です。で、相手方が3マナミラクルですね。これ強いですね。奇跡的に5色張るんですよね、これがまた。はい、で、ドロー。はい、今ちょっとカット入りましたね。はい、1マナ、グローリーストーンですね。これは、安定ですね。はい、ここ、クルトの気合釣り落ちたのもポイントですね。ドリルスコールで気合釣り落とすことで、ターン終了時に回収が可能です。はい、で、ターン終了。で、こっちのターンが終わって、次のターン、ドローですね。はい、トップグローリーストーンですね。これ強いですね。はい、グローリーストーンからの、トップで引いたグローリーストーンをもう一発打つと。これ強いですね。で、歩幅が合わさって、暇なも2マナ落ちました。これで、ドリルスコールが2発打てるんですけど、レッドライダースを放投したんですけど、すでに墓地にあったので、1コストであるクルトの気合釣り優先。非文明マナ2マナ残しておきたいので、まあこれは良かったんじゃないかなと思います。はい、で、ドリルスコールで多分サプライズホール落とすんでしょう。悠久のケアのために今後必要になってきます。はい。で、1コス回収して、ターン終了ですね。はい、まあちょっとドリルスコールも解説してますけど、音ないので、すべて無駄です。はい、で、4マナターン終了。はい、ドローして、迷ってますね。はい。グローリーストーン来ました。これはもう相手とマナ揃っちゃったんで、今はいらないかなって感じです。まあ、いつでも墓地から、墓地に落として呼べるので、問題ないと思います。はい。で、ドリルスコールですね。これはグローリーストーンとしますね。はい。で、1コストで、気合釣りかな？そうですね。気合釣りで、2コストの呪文ですね。UI の天秤とか引っ張ってきますね。はい、ここ DMP ですね。UI の天秤回収しますね。すいません。こんなテキストはないです。ここは、すいません。ちょっとただのミスですね。あ、でもちょっと試合に影響ないんで、このまま動画出したいと思います。申し訳ないです。で、岩の天秤を落として、まあ、結局、マナゾーンから、マナゾーンを置いただけなんで、すいません。許してください。いや、でも、ちょっと手札1枚増えてるな。まあ。はい。さあ、問題はこっからですね。悠久が入ってることがバレてるので、打点を揃えていかないといけないんですよ。で、ここでですね、グローリーストーンが手持ちに2枚あるので、相手に次のターンマナカストックをされても大丈夫なんですよ。一旦グローリーストーンで歩幅合わせてから打ってるので、ドリルスコールを。となってくると、このターンは一旦、UI の天秤でも挟んでしまおうかということですね。で、UI の天秤投げます。で、適当に、そうですね。カードとして2ドローと。これ別に1コストの呪文落とした方が良かったですね。なんで俺落としたのかちょっとよくわかんないですけど。まあ、行きましょう。次。ドロー。さっき UI の天秤のドローのおかげで、レッドライダース引けてますね。となると、このターンはレッドライダース打ってから、そうですね、レッドライダース打って、暇な5色を落とすためにロマネスコットしてあります。で、ロジックサークルで妊婦台風ですね。
これはあれですね、手札交換した時にもう一発レッドライダース引けたらいいなと思ってたんですけど、よくよく見たらあのレッドライダースが2枚縦に落ちちゃったのでクルトの削りに変更しました。この葛藤は全てカットしました。で、短終了時序盤に効果で1コストの呪文を回収と。はい、そしてロジックサークルしかなくて今ちょっとびっくりしますね。当たり前なんですけど。はい、で、はい、フォイは来ましたね。悠久です。はい、で、1マナドリルスコレですね。はい、相手有給を来ました。これで山札回復です。で、1コスト。クルトの気合釣りですね。何を釣るんでしょうか。あー、これはもしかしてサプライズホールを釣ってくるのかな？そうですね。はい、で、2コスで、なんだ？なんだ？ 2 コス？お、戻しましたね。これはあれですね。もとも、一瞬ジョバンニ出そうとしたんですけど、まあ、手札に加えておいた方が、すぐ出し直せるので、破壊された後、まあ、いっかなってことですね。はい。で、トップ、サプライズホール引きました。こっからですね、ビートプランに体制を変更します。マナ向き考えてますけど、正直どうでもいいですね。はい。で、3コスで、サプライズホールですね。これで、ガガパックン出します。で、1コスでドリルスコールですね。これで、マナに置いた1コスのカード、グロリーストーンですね。これは、マナ次加速された時用です。で、回収しますと。はい。で、相手マナ置いてターンエンド。で、次のターンですね。はい、次ですね。まず、気合釣りでサプライズホールを釣ってきます。はい。で、1コスト、ドリルスコールですね。先にサクルトの気合釣りを使うことで光マナをタップできるので、まあロジックサークルを無駄なく落とすことができます。ただよくよく考えたら、マナゾーンで別に他にマナで使う呪文もなかったので、このままターンエンドということですね。はい。じゃあドロー。考えてますけど、まあ特に考えることもない。サプライズホールを打ってドリルスコールですね。これで、第2のガガパックン出します。はい、で1コスト、ドリルスコールですね。1コストの呪文を適当に落として、ターン終了と。次から殴っていくことになります。はい、じゃあ、そうですね、1コスト、ドリルスコールですか。ドリルスコールですね。はい、で、ドリルスコールを落として、1コストで削りで釣ってくるのかな。ちょっと考えてますね。別にやること一個なんですけど。アポディとか警戒してるんですかね。まあまあまあ行きましょう。はい。おっとっと。はい。で、パックンで殴ります。で、ここレッドライダースで殴ってるんですけど、相手にバウンスカードあった時用に、パックンから殴っておくのが正解だと思いますね。ちょっとここはプレイングミスですね。あとここまでやったんならパックン殴るよとも思いますけど、ちょっとこの辺はミスですね。まあまあでも、そうですね。変に鳥が引かれてもあれですし、安定を取ったってことですかね。それで3コストでサプライズホール。ここでアンタッチャブルですかね。ガガパックは2体いれば十分かなっていう、あれです。で、1。で、1ですね。で、終了です。で、相手のターンドローして、まあパック2体いるのでフェアリーライフしか打てないということで、そうですね。フェアリーライフですね。はい。で、打ってターンエンドと。なので、まあ、何もやることなく、そのままパックンでダイレクトカットと。こういうわけですね。有給あるときはこんな感じで決めることになります。ビートプラン取れるように、搭載しました。はい。なわけで解説は以上になります。これ、ちょっと後で感想聞きたいので、コメント欄でちょっとお願いします。